皆さん、明日から夏休みとなりますが、一人分かっているとは思いますが、くれぐれも。であるからして、これは魔法学会において、ところで、明日からルーナノヴァの外でも、さて、最後に何度も言うようですが、明日から立派な魔女になるためには、やはり、今度こそ最後になりますが、新校長先生、話がアッコはずっと寝てたじゃん。過ぎたるは及ばざるが如し。私、カガリアツコ、憧れの魔女、シャイニーシャリオみたいな魔女になるためにルーナノヴァ魔法学校に入学したの。シャリオっていうのは、私に夢を与えてくれた奇跡の魔女。6歳の時にシャイニーシャリオの魔法ショーを見て、私の夢が生まれた。きっといつかシャリオみたいな魔女になるんだ。そうそう、シャリオが持ってたシャイニーロッドだって見つけたんだ。これってもう運命だよね。きっとシャイニーロッドが私をシャリオの元に導いてくれる。待ってて、シャリオ。それにしてもルーナノヴァに来てからいろんなことがあったな。それまで通販の魔法教材でしか習ってなかったから、魔法の授業を楽しみにしてたんだけど、魔法の授業って私が思ってたのとは違ったみたい。だって普通魔法の授業って聞いたら、夢や奇跡でキラッキラ、そういうのを想像するでしょ。それなのにすっごく退屈だし、難しくてちんぷんかんぷんなんだもん。それでも飛行魔法の授業はすっごく楽しみにしてたんだ。だって魔女って言ったらほうきでしょ。私、小さい頃からずっとほうきの練習してたんだ。そのせいで怪我もいっぱいしたけど、そんな小さい頃の夢が叶うんだ。そう思ってたのに、ティアフレーレっていくら叫んでも、ほうきはうんともすんとも言わないの。私、実は全然ほうきに乗れないんだ。でも大丈夫、私だっていつかはほうきに乗って自由に空を飛ぶんだから。信じる心が私の魔法、やるぞ。最初は少し不安だったけど、ルーナノヴァでの生活はもう慣れたよ。友達もできたし、少しずつシャリオに近づいていってる気がする。いろいろ失敗してみんなに迷惑かけることもあるけど、こっぴどく先生に叱られることもあるけど、時々自分でも嫌になって落ち込むこともあるけど、私は絶対に諦めない。見てて、シャリオみたいな素敵な魔女になってみせるから。それに明日からはルーナノヴァに入学して初めての夏休み、何が起きるか今から楽しみ。ドキドキのワクワク。それより夏休みだよ、夏休み。ロッテは帰省するんだっけ。来週から2週間くらい帰省する予定。今回はパス。アーシュラ先生が暇を見て魔法の特訓に付き合ってくれるし、スーシーも帰らないんだよね。キノコの世話があるからね。私がいない間、二人とも仲良くしてよ。大丈夫だ、何も心配いらないよ。そう。失格から王室御用達。
昔のスコーン。明日のティータイムが美味しくてついつい食べ。夏休みはちょっとしたレクリエーションって何ですか？それは明日になった。カガリさん、フィネラン先生、あなたに少し話があります。この後指導室に来るように。わかり、はあ、アッコ、わかんない。アッコだけ夏休みなしになったりして。やめてよ、怖い。日にちしないで生徒指導室に行った方がいいかもね。そうする。号外！号外だよ！夏休み直前、ルーナノバ7、ルーナノバニュースネットワークの総力を結集して、号外。にも七不思議とかあるんだ。お、ケロッカックたちゃん。もうやめてよその呼び方。悪い、ゴがいる。もうもらったよ。今回の特集記事は力作だからぜひ読んでね。何？恐怖へ引きずり込む地面から生える手？顔のない肖像、呪いのドールの見事なボックスステップ？大きに笑いながら走るスケルトンモデル。これワイルドハンターに狙われるんじゃないかしら。魔女ならやはりカラスか袋にするのがいいと思い。気が向かないけど指導室に行かなくちゃ。ないよ。フィネラン先生に呼ばれて生徒指導室に行くところ。フィネラン先生に？アッコのことだからどうせとうとう退学になるんじゃないかしら。そんなことないよ。いずれにしろ、ふん、夏休みに何しようと私の勝手でしょ。どうせアッコのことだから問題を起こすに気に入んに帰ってもう戻ってこない方がいい。伝統あるルー、ほんとそうですわ。もう、それにしても、なんで？あの、やっと来ましたか。なぜ呼ばれたのか。それは本当の話です。え、初耳です。あなたはまたそのようなこと。さっきのは冗談っていうか、その、黙りなさい。今回あなたを呼び出したのは魔法で学校の備品を壊したと。なんだそっちだったか。なんだじゃありません。すみません。罰として倉庫整理を考えていましたが、そのくらいでは足りませんね。
そんなことないですよ。いいえ、そうですね。夏休み中にきっちり本整理をしておく。はい。もう一人のルームメイトのスーシー。スーシーはちょっと意地悪なんだよね。特に最初に会った時の印象は最悪。でもそんなに悪い子じゃないっていうのはすぐに分かったけどね。スーシーって言ったらなんと言っても毒。それにキノコ。ルーナノバに来たのも猛毒を手に入れるためだって読んだから筋金入りだよね。中でもキノコが好きみたいなんだけど、その理由は私にも分かんない。私はキノコを食べるのは好きだけどね。そういえばスーシー、部屋に帰ってくるの遅かったけど、どこ？ちょっとやぼよでね。そういえばアッコ、報道部の号外はもらった？ルーナノバの七不思議ってやつ？うん、寄宿舎は今その話で持ちきり。へえ、そうなんだ。まあただの噂だと思うけど。そうとも限らないよ。え、どういうこと？どうもこうも。噂じゃないってこと？あ、でも号外の記事を確かめに。物好きな子もいるんだね。あ、何？別に、アッコにだけは言われたくない。この子はルームメイトのロッテ。ルーナノバに来ることができたのもロッテのおかげなんだ。ロッテは優しくて物知りなんだよ。私がわからないことがあったら大抵のことは教えてくれる。そうそう、ロッテの家は魔法道具屋をやってるんだって。だから古い道具についてる精霊と話をすることができるんだ。すごいよね。私もいつかロッテみたいに精霊を呼び出せるようになるかな。ラーラーラーなんちゃって。図書室の本整理。うん、夏休み中。うわ、自業自得でしょ。元はといえばスーシーがバドコック先生の授業で私に変なドリンク飲ませたからじゃない。眠気を覚ましてやっただけだよ。魔法が暴発してビヒン。うんうん、あれは絶対スーシーの。まあまあ、二人とも帰省の準備が終わったら私も本…ありがとね、スーシーも。